ほら、リンダ。リンダ。チュルチュルじゃないのこれ。あなたたちのよ、これ。バビちゃん、バビちゃん、いっぱい買ったよ。まだまだ来るよ。車の中に手突っ込んで顔触るも悪質だけどね。そうなんですから、4号波が意外に多くて正当防衛とかも言われてるんで、何されるかわからない段階で殴ったっていうのは、本能的に動いたっていう言い方もできなくはないんですよね。マリリ基ン。本的にジャスティン・ビーバーはファンに対して優しいですよ。いろんなことやってくれてるから。みっちゃんも。